皆さんこんにちは、本日はグリーン周り、10ヤードぐらいですね、ミスしないための練習ドリルご紹介させていただきます。この場面でミスをしてしまうと、せっかく寄せ1が取れてパーが取れるチャンスを逃してしまったり、また大きなミスにつながってしまう場面でもあります。なのでまずここで、しっかりと覚えていただきたいのは、ゆっくりとスイングリズムを作るということ、これはしっかりと覚えておいてください。この近いポジションでよく皆さんバシャってこうやって打ったりとかする方見えます。このようにしてしまうとトップをしてしまった時に大きなミスにつながってしまいますので、パターと同じ感覚でゆっくりと振るということを、まずは頭に入れて今回ご紹介する練習ドリルを行ってください。今回はグリップの持ち方を反対に握っていきます。これはクロスハンドグリップといって、パターなどで方向を安定させるために、よく握られている形になりますが、アプローチでもこの形というのは有効になっていきます。このような形ですね。今回使用しているのは9番アイアンです。9番アイアンで転がすような打ち方で、打っていきたいと思います。このクロスハンドで打つと何がいいかと言いますと、手首の固定がされます。なので手先を使わないスイングになりますので、肩のストロークですね、体の回転だけで打っていく打ち方になります。この形からこのように体の回転を使って、アプローチを寄せていきます。これを何度もですね、クロスハンドで手首の固定をして打っていく。このように何度も何度も、まあ、リズムよくですね、打っていただいて、手首の動きというのを、固定するように練習をしてください。以上で本日のレッスンを終わります。アプローチの苦手な方、ぜひこの打ち方練習してみてください。本日も最後までご覧いただきありがとうございました。いつも動画レッスンをご覧いただきありがとうございます。随時新しい動画レッスンを公開していきますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。あなたのゴルフを格段に上達させるPGA 竹内プロの5日間上達プログラムを期間限定で完全無料でプレゼント中。ゴルフの全てを解説されたこのプログラムで飛距離アップ、スコアアップ、美しいスイングを手に入れろ。ライバルに一気に差をつけろ。